なぜ私が薬をなくす薬剤師と名乗っているのか。私、伊庭聡が薬をなくす薬剤師として活動しているのは、高齢者にたくさん出ている薬、高齢者の人たちを健康にしたいからっていうのが一番ではないんですよ。本当の一番は、その先の子供たち、孫たち、将来の子供たち、未来のある子供たちへ命を、この国を続けていくためにしているんです。なぜ薬をなくすことが子供たちの未来に続くのか。今、薬が国を壊し、家庭を壊し、人を壊しています。国の医療費は膨大し続けています。その医療費の多くは薬代が占めています。薬を安易に使う人が増えている。そして高齢者がたくさん薬を使ってしまっているからこそ、どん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 医療費ってのが加算出てしまっています。不必要な薬がその中にあるはずなのに。そしてその薬やワクチンのことということで、家庭内で喧嘩になることまであるんです。使うか使わないかで、自分なりに勉強している片方の知識が伝わらず、必要じゃないって主張することによって、家族間がギクシャクしてしまうことがあるんです。そして大人たちが薬を使うのが当たり前になってます。大人たちが薬を使うのが当たり前、言われた通り従うのが当たり前、その姿を見た子供たち、孫たち、どうなっていくと思いますか。彼らも薬を飲むのが当たり前になってしまうんです。何か症状があったら薬を使う、その症状をごまかすために薬を使う、それが体のまだ小さい子供にもっと負担を与えてしまい、そして副作用によって取り返しのつかないことになってしまうことがあるんです。子供たちの未来を守る、子供たちに日本という国を残す、医療費がこんなに高騰していないような状態にして、もっと豊かな生活ができるようにする、そのためには今すぐにでも不必要な薬を減らしていく必要があるんです。人によっては、そして薬の種類によってはすぐに減らさないものはあるかもしれません。でもその薬のことに少しでも早く気づき、薬以外の選択がないのか、または薬と状況によってはうまく付き合っていく方法があるんじゃないのか、少しでも減らせるように、そして減らす手がかりを持っている人たち、薬以外の選択肢で患者さんの健康を守る、命を守る人たちがたくさんいるということに気づき、そんな人たちと一緒になって、誰かに頼って助けてくれ、治してくれではなく、自分と今この動画を見ているあなたと、そしてあなたをフォローしてくれる専門家が必ず周りにいます。そんな専門家をどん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 私は悩んでいる人におつなげしたいし、私自身もいろんな方の相談に乗りたい。そして下に書いてあるような LINE で連絡を取ったりとかもできるようにしておりますので、少しでもいらない薬がなくせるよう、この動画を見たあなた、力を貸してください。一緒に子供たちの未来を守っていきましょう。本日の動画はこれで終わりになります。ぜひこのなぜそれをしている私がしているのか、薬をなくす薬剤師として活動しているのか、共感される方はぜひ下の LINE から直接いろんなメッセージいただけると嬉しいです。よろしくお願いします。